皆さんごきげんよう、上川薫です。今回取り上げる主な話題としては、1、プーチン大統領の提案、ウクライナの現在のゼレンスキー政権を廃止し、暫定統治へと移行するということを提案しました。第2に、アメリカによるウクライナに対する過剰な要求、ウクライナの鉱物資源の権益をめぐって、アメリカが従来からの要求よりもさらにアメリカの権益を拡大するようにと、ウクライナに強く迫っています。そして最後3つ目は、トランプ政権では友好国に対する関税政策を強く打ち出しています。それによってカナダは従来からのアメリカとの関係がもはや終わったと表現しています。また、トランプ政権の科学技術に対する予算の大幅な削減により、アメリカの研究者たちが海外へと脱出することを考えるようになっている。これらの話題について解説していきます。まずは、ロシア・プーチン大統領の要求。プーチン氏がウクライナ暫定統治案、選挙必要と主張。アメリカは否定。ロイター通信の記事です。ロシアのプーチン大統領は、ウクライナを暫定統治下に置く案を示した。紛争解決を目指して、選挙の実施と重要協定の署名を可能にすることが狙いだという。プーチン氏は、ウクライナ紛争における目標達成に向けて確実に進んでいるとし、トランプ大統領については、ウクライナでの和平を心から望んでいると信じているとも述べた。暫定統治に関する発言は、ゼレンスキー大統領が2024年5月の任期満了後も戦争を理由に大統領にとどまっていることから正当な交渉相手ではないというロシア側の不満を示しているとみられる。プーチン氏は原則的にはもちろん国連、アメリカ、ヨーロッパ諸国、そして我々のパートナーの支援下で、ウクライナに暫定統治が導入される可能性はあるとし、民主的な選挙を実施し、国民の信頼を得た能力ある政府を権力に就かせ、その後に平和条約の協議を始めるためだと語った。また、紛争解決に向けて、北朝鮮を含む多くの国と協力する用意があると語った。一方、アメリカの国家安全保障会議の報道官は、暫定統治案についての質問に、ウクライナの統治はウクライナの憲法と国民によって決められると述べ、否定的な見解を示した。ウクライナのゼレンスキー大統領は、ロシアのプーチン大統領にとっては非常に目障りな人物です。何しろ、2022年2月に本格的な侵攻を行った理由というのが、ゼレンスキー大統領であれば、速やかに屈服すると考えて侵攻したからです。しかし現実にはゼレンスキー大統領は首都に留まり、ロシアとの戦いに臨むことを表明。ウクライナの国家が滅亡することはなく、現在でもなお戦いは継続しています。では、なぜゼレンスキー大統領がすぐに屈服すると考えていたかといえば、それは彼自身が政治家出身ではなく、ロシアでも人気があったお笑い芸人だったからです。ウクライナ国内の大統領選挙で勝ったのも、彼が役者として演じた大統領役で腐敗政治に対して物申す、そして問題解決をするといったことを痛快に演じたからこそ、それが国民の支持を集めるきっかけともなりました。しかし、大統領になってからは必ずしも劇的な大活躍をするといったことは難しく、不正や汚職対策は取り組んだものの、改善傾向ではあるものの、ものすごい勢いで正常化されたといったわけではありませんでした。また、当時、ゼレンスキー大統領はロシアとの交渉をもとにして、東部ドンバス地方における偽装ロシア兵との戦闘において、なんとか実質的な停戦状態を作り出そうとしていました。しかし、話し合いに基づくロシアとの停戦は、プーチン大統領にしてみれば、非常に弱腰な指導者としか見えませんでした。そのため、東部ドンバス地域における偽装ロシア兵による攻撃は一向に止むことがなく、ウクライナ国内でも政治指導者としての器量が疑われていたのです。ですからプーチン大統領は、もともと政治家出身でもないし、お笑い芸人しか過ぎない。国内での支持率もだんだんと下がってきている。このような人物であれば、叩けばすぐにでも逃げ出すだろうと考えたものと見られたわけです。だからこそ当初において、ロシアによる侵攻でウクライナは3日もあれば滅亡するであろうと考えられる。そんな話もまことしやかに流れたわけです。
選挙を行うことによって必ずのようにウクライナ国内では議論が紛糾することとなります。それは、たとえロシアとの戦いに抵抗するという基本方針が同じであっても、いやいや別の誰かといった話は必ず出てくるわけです。そして選挙を行えばそこには介入するといったことが考えられます。これは何もウクライナだからではなく、ほとんどどこの国においても今やインターネット上で偽情報をもとにした情報拘束が非常に盛んに行われるようになり、実際に選挙結果にも大きく影響をもたらすと言われています。ここ最近だと東ヨーロッパ諸国でロシアの工作活動に基づく親ロシア派の議員やもしくは政治指導者の育成といったものが進んでいると言われています。なお、そもそもロシアが侵略して戦争状態にある中において、ウクライナにおいては大統領選挙を行うことができません。ですから、ウクライナで大統領選挙をしようというのであれば、そもそもロシア軍がウクライナから撤退することが必要条件となっているわけです。プーチン大統領の暫定統治案というのは、とにかく今の現状を変えさせて、親ロシア派の政治指導者をウクライナでいかにして増殖させるか、その下地作りをしたいといった話をしているわけです。今回アメリカの国家安全保障会議では、こうしたプーチン大統領の案に対して否定的な発言をしていますが、トランプ大統領自身はプーチン大統領に非常に信頼を置いていますから、こういったプーチン大統領の内政干渉をしたがる意見については、これからも何度となく繰り返される可能性があります。次に、ウクライナの鉱物資源をめぐってのアメリカの要求。読売新聞、ウクライナ鉱物資源の権益めぐる協定、アメリカが要求釣り上げ、全資源の収益譲渡が柱に。ロイター通信など複数の欧米メディアは、アメリカとウクライナが協議している鉱物資源の権益をめぐる協定で、アメリカが当初案を修正し、石油や天然ガスなど資源全般の権益に関する要求を拡大させていると報じた。新たな協定案では、ウクライナがアメリカに対して支援の全額を返済するまで、すべての資源から得た収益を共同基金に譲渡することが柱だ。返済額は、ロシアの侵略が始まった2022年以降にアメリカが供与した支援額に加え、年率 4% の利息が上乗せされる。基金の理事会は代表5人で、そのうち過半数の3人がアメリカ、2人がウクライナで構成され、アメリカが主導権を完全に握る。ウクライナがロシアの再侵略を抑止するために求める安全の保障は含まれない。両国は当初、レアアースなどの採掘による収益の 50% を基金で管理する案を検討していたが、2月末に首脳会談が決裂した後、アメリカが見直しを求めていた。ベッセントアメリカ財務長官は、協定が来週にも署名されるとの見通しを示している。今回報道の鉱物資源協定なのですが、従来よりもはるかにえげつないものとなっています。一つ前の報道されていた案では、ウクライナの鉱物資源を開発するにあたって、利益について 50% はアメリカが持ち帰るが、50% についてはウクライナに戻すものとなっていました。しかし、今回の協定案では、いやいや、ウクライナに対して利益は一切与えない内容となっています。バイデン政権が行ってきたこれまでのウクライナ支援約15兆円プラス年 4% の利息分については、まずは回収が終わるまで一切ウクライナに対して利益は戻さないとしています。さらに加えて今回の資源協定では、レアアースのような非常に限られたものだけではなく、もっと一般全般として世界中に分布しているような鉱物資源、さらにはウクライナ国内のインフラ施設、鉄道や港、物流施設などについてもアメリカの権益を拡大し、利益をアメリカが吸い上げることを可能とするような案として提示されています。その上で、一貫してアメリカからの要求として変わらないところは、この鉱物資源協定をたとえ結んだとしても、ウクライナに対しては何ら安全保障は約束しないものとしています。一方で、そのようにして安全保障を約束しないとしながらも、じゃあウクライナがこれを断った時にどうなるかといえば、それはウクライナに対する支援を一切行わないという懲罰的な行動を示すといったことがすでに1回実施されています。これはまさしく恫喝外交とも呼べるものです。トランプ大統領としては力を使うことによってディール、取引を成立させようという目論みなのでしょう
が侵略を受けている国に対する行いとしては非常に悪辣な行為だと言えるでしょう。一方でロシアのプーチン大統領はトランプ大統領に対してはウクライナの鉱物資源についてはアメリカ、ロシアで共同開発をしようといった提案なども行っています。ですから、ウクライナの鉱物資源について権益を確保した後に、それが抑止力になるという考え方はそれ自体ももしかしたら全く意味をなさないかもしれません。アメリカの権益があっても、その横をロシア軍が通過して占領地域を拡大した上で、アメリカの資源会社が引き続き開発をするというのであれば、何ら抑止力にはならないのです。そして、このことを日本に当てはめた場合において危険視されているのが、尖閣諸島周辺におけるアメリカ・中国の共同資源開発です。尖閣諸島は日本の固有の領土ですが、それを頭ごなしに無視する形で中国と結託した場合において、日本は非常に窮地に陥ることとなります。そのような危険性が今はありませんが、未来において起こり得るといったことが、今まさに外交の現実として起こっているわけです。トランプ大統領の掲げるアメリカ第一主義というのは、アメリカにとっての利益が大事ですよといった話であり、他の国にとって飲み込める話ばかりではないといったことは抑えるべきポイントです。第一次トランプ政権と違い、第二次トランプ政権では、同盟国や友好国との貿易紛争といったものも今まさに勃発しているところです。BBC よりアメリカとの古い関係は終わった。カナダのカーニー首相、関税受けて表明。カナダのカーニー首相は、カナダとアメリカの経済の統合の深まりと、緊密な安全保障と軍事協力に基づく古い関係は終わったと述べた。トランプ大統領の関税に直面している今、カナダは経済を根本的に再構築する必要があると述べた。また、アメリカに最大規模の影響を与える報復関税で対応すると発表した。トランプ大統領は輸入車及び自動車部品に 25% の関税を課すと発表。これは永久的なものだと述べた。また、自動車関税だけではなく、アメリカはすでにカナダ製品に対して一律 25% の関税を部分的に課しているほか、アルミニウムと鉄鋼の輸入にも 25% の関税をかけている。これに対してカナダはアメリカ製品に対する約6兆3000億円相当の報復関税を開始した。これまで北米地域においては自由貿易協定が結ばれていました。そのためアメリカ、カナダ、メキシコ、この3カ国の間では様々な原料や部品といったものが流通した上で最終製品が生まれることがありました。例えばその一例として BBC はエンジンのピストンがどのようにして作られるかというのを地図で示しています。最初にテネシー州からアルミ粉末が輸出され、ペンシルバニア州で棒状に加工される。その上で国境を越えてカナダでアルミ棒が加工研磨される。それがさらにメキシコに送られてピストンが組み立てられる。さらにまたアメリカへと戻り、それがミシガン州でエンジンの一部として組み込まれるといった具合にして、北米地域では様々な原料や部品が流通することによって製品が成り立ってきたわけです。トランプ政権の掲げる関税というものは、こうした動きについて分断し、アメリカ国内で全てを賄わなければ関税をかけるという産業構造そのものを再構築しようとする動きです。ただし、アメリカが人件費が高いといった事情は無視できないものであり、アメリカ内部で全てを賄おうとすれば、その分だけ価格は必ず上昇します。アメリカ国内でインフレの悪化といったものが考えられているのは、こうしたトランプ政権の関税政策がもたらす大きなデメリットです。そして、トランプ政権の掲げる連邦政府支出の削減、無駄遣いを大幅に減らそうというその理念はわかるのですが、しかし、やりすぎというものは必ず大きな反動を生み出すものです。アメリカの科学者、75% が出国検討、トランプ政権で。イギリスの科学誌ネイチャーはアメリカの科学者を対象にした調査で回答した約1600人の 75% がヨーロッパやカナダなどへの出国を検討しているとの結果を公表した。トランプ政権が政府支出削減策の一環として研究費や科学者を含む連邦職員の削減を強引に進めていることが背景にある。若手ほど割合が高く
将来に不安を抱く実態が明らかになった。ネイチャーは3月、インターネットや SNS を通じ、政権による影響が研究現場に及んでいることを理由に、アメリカを離れることを検討しているかどうかを尋ねた。全体の 75.3% が理由になると回答。大学院生に限れば 79.4% で、全体よりも割合が高かった。すでに友人や家族、協力者がいる国への移住を検討している人も多く、ある回答者は科学を支援する場所ならどこでもと記述したという。どの政権の時代であっても科学者はより良い環境を求めて各国飛び交っていくものですが、今回は政治的にかなり支出の削減に伴って、そもそもポストがないんだったら他の国に行くしかないなというのがアメリカの科学界で起ころうとしていることです。そのため報道でもどんな人が今海外へと脱出していくのか、その記事を上げるようになっています。カナダの報道誌では、著名なイェール大学の教授らがトランプ政権下のアメリカから逃亡し、カナダ・トロント大学で新たな役職に就くなんていう記事なども上げていました。最後にちょっとしたニュース。EU 新戦略で食料3日分の備蓄呼びかけ、緊張高まり受け。EU の行政執行機関である欧州委員会は、万一の事態に備えて最低3日分の食料や必需品を備蓄するよう市民に呼びかける指針を発表した。地政学上の緊張の高まりなどを受けたもので、危機意識を高める狙いがある。ロシアによるウクライナでの戦争や地政学上の緊張の高まり、重要インフラへの破壊工作、電子戦などを挙げて、ヨーロッパがリスクと不確実性に満ちた現実に直面していると警告している。かつてなくロシアの脅威が高まっていることを受けて、ヨーロッパ各国の首脳らは戦争への備えを強調するようになっている。トランプ政権がヨーロッパに対立的な姿勢をとり、特に NATO への拠出金やウクライナでの戦争に関して考えに隔たりがあることも相まり、ヨーロッパ各国は自国の軍事力強化に奔走している。ここ最近日々流れているニュースの一つの特徴として、北米大陸は北米大陸でアメリカと周辺国との間における亀裂が走っており、それに加えてアメリカとヨーロッパとの間における亀裂もどんどんと深まるニュースが続いています。それは安全保障、いわゆる軍事だけではなく経済面においても同様で、従来にはなかった不信感と対立が拡大しています。トランプ大統領にしてみれば、アメリカに対してヨーロッパが規制しているといった話や、同様にしてカナダやメキシコもアメリカに害をなす存在だとして関係の見直しをしているんだと主張しています。実際この意見に賛成しているアメリカ国民が多かったからこそトランプ氏は大統領に就任できたわけです。しかしそれはあくまでもアメリカ国民の中ではそうでしょうが、このような争いによって不信と対立が拡大すれば、それは欧米という一つの枠組みそのものをアメリカが解体してしまうこととなります。それによって一体誰が得をするかといえば、その反対側の勢力となります。それは中国をはじめとした新たな覇権国家誕生を目指す勢力です。これらの国々との関係が日本が遠ければ良いのですが、中国はお隣ですし、また軍事力を使って侵攻しているロシアもまた隣国です。ロシアは北方領土を占領したままで返す気配は決してありません。彼らは力の信奉者であり、話し合いで何とかしようという基本原則がそもそも通用しない相手です。そして軍事力を使うことに対してアメリカのトランプ政権がこれを黙認追認するようになってしまえば、中国に対しても同様の問題が発生することとなります。それは日本の未来にとってもとてつもなく悪い予感しかしないような伏線となります。最後に紹介した記事でヨーロッパにおいて皆さん3日分ぐらいの食料は自分でちゃんと用意してねという話を紹介しましたが、この記事についての SNS の反応を見ると、ヨーロッパの危機感は全くこれまでなかったんだなと言ってちょっと嘲笑うような意見を言う人も結構見られました。しかしヨーロッパの人たちがロシアによる脅威をいよいよ本格的に受け止めているのと同様にして、日本もまた中国による軍事的な圧力を本来であれば感じなければならないわけです。人のことを笑っているような状況ではないといったこの事実を日本はもっと真剣に受け止めるべきです。ヨーロッパ諸国がアメリカは安全保障上全く頼りにならない時代になったんだなと言って再軍備計画を発表するような段階になった時代ですから、日本もまた同様にして日米安全保障についても抑止力は期待できるけれども実際には役に立たないハリボテかもしれないと
想定しつつ、最悪の事態には備える時代になったと言えるでしょう。というわけで今回の動画はここまで。最後までご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録していない方はぜひともこの機会にチャンネル登録よろしくお願いします。また、難しい話ばかりしているので、このチャンネルの動画はあまり一般受けするような内容ではありません。それだけにあまり収益の上がっていないチャンネルですので、スーパーチャットのご利用などもぜひともご検討ください。それでは次の動画でまたお目にかかりましょう。またね。